一日二杯の酒を飲み、魚は特にこだわらず、マイクが来たなら応援でお箱を一つ歌うだけ。妻には涙を見せないで、子供に愚痴を聞かせずに、男の嘆きはほろ酔いで、酒場の隅に置いてゆく。目立たぬしゃがぬように似合わぬことは無理をせず、人の心を見つめ続ける。時代遅れの男になりたい。